はい、こんにちは。こんにちは。11月3回目、骨盤底筋エクササイズの3回目の、回です。木崎さん、今日もよろしくお願いいたします。はい、よろしくお願いします。今日は確か呼吸法をやるというお話でしたが、それで、はい、よろしかったでしょうか。そうなんです。さあ、なぜ骨盤底筋エクササイズで呼吸法に行っちゃうのかなっていうふうに思う方もいると思うんですが、これね、はい、これとても大事なので、骨盤底筋と、横隔膜は相棒関係なんですね。はい、でこれをね話し出すと私延々話し出しますので、はい、10分の中に収まらないので、話はここでは省きますが、横隔膜と一緒に常に意識してあげると今後いろんなエクササイズに組み合わせるときに全く混乱がなくなるので、はい、丸覚えしちゃってください。わかりました。はい、では早速ですがここでは腹式呼吸をボールに座って行ってみたいと思います。はい、でね、なぜボールに座るか、これは骨盤底筋のエクササイズにつなげたいからっていうのもありますが、腹式呼吸を、100% の腹式呼吸にできているか簡単にチェックできるからなんです。なるほど。本当はね、仰向けで行うことが多いと思うんですが、今日はこのようにやってみてください。わかりました。はい、ではよろしいですか。よろしくお願いします。よろしくお願いします。ボールに安定感のある座り方で、座ります。で、どうやったら安定するか。ボールの後ろに座ってしまうと、これね、いつも落ちそうでグラグラしちゃうんです。ですから、少しボールの中心よりも前に座って、足の裏をちゃんと床につくことです。はい、そうすると体がほっとします。ね、そうしましたら、鼠径部のあたりに両手をこのように置いて肩をリラックスさせます。何を触れているかというと、下腹部というよりは股関節のすぐ上です。内臓でいうと卵巣があるあたりなんです。はい、ここでその手があるところが膨らむように鼻からゆっくり3以上かけるつもりで吸ってみる。まず説明しますね。そしてその後ゆっくり口だけで歯の間からさしすせそのすの音で吐いてみます。ここでも、理由はありますが、ここでは省いておきます。先に進みます。鼻だけで吸う、さしすせそのすで吐く、そんな感じね。それをまず繰り返す、ね、お腹の方に息を入れる。先に、注意事項を言ってしまうと、ボールに座っている理由は、この時に吸う時に肩が動いてしまったら、これ胸式呼吸と混ざっています。ですからチェックポイントは肩です。いい？じゃあまずやりますよ。はい、2回やりました。この時にね、動画をじっくり見ていただきたいのは、私いっぱい吸ってるんだけど肩は全く上に上がっていなかったことを、皆さんそこをチェックポイントにしてください。そうしているとなんと 100% 横隔膜で呼吸できているんです。これ誰でもできますから。さあこれをだいたい10回ぐらい続けていくとなんだか落ち着いてきます。さあここから大事なんですが、横隔膜をストレッチしていきます。どちらかというと筋トレになります。いいですか？このように覚えてください。息を吐いた後に息継ぎなしで下腹部をさらにへこませます。そうするとちょっと先にやっちゃいますが、見ててね。息を吐くとお腹は
はい、これね、息を吐くと腹部は薄くなる。そこで息を吸わずにさらに下腹部をえぐり取るように上に持ち上げます。横隔膜は息を吐くとそもそも上がっているのですが、さらに上がることができます。ですから私かなり肋骨が前に出ているように見えたと思いますが、その後に私だいたい5秒ぐらい息を止めてみました。皆様も初めはね、5秒息が止められれば十分だと思います。これを腹式呼吸を10呼吸した後ね、そして11呼吸目吐いた後に、ここではこれを横隔膜ストレッチと言っています。横隔膜ストレッチをして横隔膜を高く持ち上げたら、なんとか5から10秒息が止められるようにしてみます。そこで呼吸を再開すれば OK。 その後吸えばいいの、吐けばいいの、いろいろ質問を受けますが、そんなことは気にしない、自然に任せてみてください。では私これから一回やってみます。3呼吸します。3呼吸目の最後に横隔膜ストレッチしてみますので、ちょっと見てくださいね。お腹出します。初公開はい、以上です。これをね、1セット2セットぐらいかな、頑張って初めに10呼吸したら1回横隔膜ストレッチをしてみる。これに慣れたら4呼吸でも5呼吸でもいいから、その後に横隔膜ストレッチをしてみる。これいつでもできるんです。立っててもできるんです。さあこんな感じなんですが、はい、どうもありがとうございます。お腹結構こうぼっこりとなんていうんですか、へこみますね。あれね、すごいですね。はい、これ慣れてくるとこうなりますが、こうならなくてもいいんですよ。心配しないでください。これ私かなり鍛えてますので自分でできる範囲内ということでそうなんです。よろしいんですね。はい。で、すの音をさして吐くっていうのはすごいやっぱり大事なんですね。はい、実はね、筋肉をより多く使えるんです。もうこれはそのまま丸覚えしちゃってください。わかりました。後々いろいろ出てきます。組み合わせ、いくらでも無限大にありますので、はい、丸覚えシリーズ第1素で吐く。わかりました。はい。あとそれ以外に何か注意点ありますでしょうか。注意点、お腹がいっぱいの時にはやらないでください。これだけはダメ、気持ち悪くなります。そうですね、食後はちょっとやばそうですね。はい、どちらかというと軽い空腹時はとてもいいです。それから寝起きがすごくいいですね。わかりました。はい。木崎さん、私これ教えていただいてやらせていただいて、私の場合腰痛が治っちゃったんですけど、そういう効果もありますんでしょうか。これすっごくあります。腰痛が改善したという方はたくさんいるし、実はねこれデータを取っておりまして、効果としてはかなりあるので、また今度追記しますね。ブログをチェックしてみてください。わかりました。では私も腰痛改善のために続けさせていただきたいと思います。はい、続けてみてください。今回もありがとうございました。はい、ありがとうございました。